はい、じゃあ、アルゴリズムの説明の中に変数を導入しましょう。まずで変数を導入するとここら辺に変数が書けるんですね。でそうするといちいち非常数とか言わずにも R とか言って構わない、 D とか器具とか言って構わないので、まあ、変数を使えそうなところには全部変数を放り込みます。でそうするとちょっと見た目がすっきりする。でさらに式と代入をやります。あまり言うと混乱するかもしれませんけど、実は代入は演算子だったりするんですけどもね、これ C 言語では。まあでもとにかく今のアルゴリズムのレベルでは式と代入を使うとさらに書き方が変わってきます。だんだんまあ人間離れしてくる、言い方を変えるとプログラミング言語に近い形に、書き方書き換えが進んでいるわけですね。で整数の変数 R と D と Q を用意します。でこれはまあ後ろ見たら分かりますけど、この3種類使いますから、用意します。この用意っていう意味が何かっていうのが、さっき言ってたロッカーの担当者と打ち合わせをするっていう意味です。ロッカーの担当者は今から私がですね3種類の整数を使い分けるっていうのを覚悟するので、メモリーの空いてるロッカーをちょっと調べてですね、こいつには1208番地からの4バイト分、こいつには1300番地からの4バイト分、こいつには1320番地からの4バイト分っていうのを向こうで用意します。で私の方は別にそれが1320番地か1350番地かなんてどうでもいいので、ここの時点ではね聞き返さないです。今から3つの変数 D と R と Q っていうのを言うからねって言ったら、向こうが慌ててですね、アンチョコでですね、その番地予約リストですね、どこのメモリを使うかっていう予約リストを作っておいて、用意ができたら「はい、いいですよ言ってください」っていうね準備が整う。で整ったら「じゃあ R っていうところに位置入れてよ」って言ったらですね、向こうアンチコを見て「R 俺さっき1320番地にするって決めたよな」っていうんで「はいはい分かりました」って言ってごそごそと1320番地からの4バイトのところにビット列00001っていうのをセットするっていうことをやるわけですね。第2は。でまあ、今この、例題が7分の1っていう問題だとすると、 D っていう方に7を入れます。 D っていうとこには D っていう変数には7入れといてって言ったらですね、00001111っていう感じのビット列、32ビットのビット列がセットされます、向こうに。でそれから0点と出力して、で、まあ、可能な限り以下の操作を繰り返すっていう。でこれは書いてる内容は一緒ですけども、式を使って代入を使って囲んでだいぶすっきりしてきました。 R を10倍してでそれを R に入れる、これ、非常数ですね。ですから1を10倍して10ですね、10になる。これ実際には中で主記憶から取り出して、演算回路のレジスターに突っ込んで、そこで演算回路に10倍しろっていう命令を送り込んで、で10倍になったビットパターン、レジスターに入っているビットパターンをもともとの主記憶の R っていう R1220番地から4バイトに書き戻すっていうのをやってるんですよ。これ1行でパッと書いてるところで裏ではやることになるんですけども、まあ、我々としては R を10倍して R にもう一回突っ込んどけというだけです。でそれから今度こっち側ですね、これ新しい演算記号を導入してるんですけども、これは割り算の方ですね。 R を D で割った小を Q 小を求める、求めたものを Q に入れとけっていうことですね。これ、10割る7で小は1ですね、あまり3ですけども、小の方だけなので1が出たら1っていうのを Q っていうのに相当するロッカー1450番地かどうか分かんないですけども、1450番地から始まる4バイト分のロッカーにずらずらっと並べて金融の値を保存する。でこれ、10割る7で1が経ちましたから、この1をですね、先ほどのこれに続けて出力すると 0.1 になるわけですね。でそしたら余り3です、余り3ですから、余り3ですね。なのでこの部分は余りを計算します。10を、7で割った余りを教えてっていう演算ですね。演算代わりにそういうのを機能を作っといて、でそれをやります。でそうすると余りは3ですから、これ3っていう値が R に入ります。主記憶上の R っていう部分に入ります。でそうしたら今度ここに回って、
3を10倍して30になって、で30を7で割ったら4が立って、4を出力し、あ、4です、0.14 で出力して、で今度は30を7で割ったら28で、余りが2ですね。だから余り2がなって、2がここに入って、2を10倍したら20になって、20を7で割ったら14で2が立って、で 0.142 になって、余りは6ですから、6がここに入ってっていうので、ぐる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 回ってきます。でこれぐらい記述がスマートになると、スマートっていうか、まあコンピューターにおもねった形になってくると、こっち側とこっち側はよく似てきます。まあ翻訳が進んでるようなもんですから。で例えばこれを C 言語で書こうとするとこんな形になる。で矢印っていうのは C 言語にはないので、矢印の代わりにイコール、代入はイコールで表現しますから、 C 言語はイコールで書きます。あとバッテン、いわゆる、掛け算っていう、文字コードも C 言語では使っちゃいけないので、代わりにアスタリスクを使います。で10で終わりっていうんですけども、この1行終わりっていう部分にはセミコロンを打たなくちゃいけないので、セミコロンを打ちますっていうふうに、まあローカルルール、 C 言語の、文法に従ったローカルルールがいろいろあるんですけども、書いていきます。で div っていう、この割り算をするっていうのはですね、まあやってると思いますけども、こっちが整数でこっち側も整数で、間にスラッシュを書いた場合割り算をするんですが、整数同士と割り算の時は小だけを求めるっていうのが C 言語の仕様です。演算子の仕様ですから、そうすると結局これと同じことをやってくれるんで、これを Q に代入する、で終わりで、それから出力するっていうんで、プリント F で、この値を表示して、余りっていうモジュロっていう、モットっていう変、演算子使ってましたけども、 C 言語ではそれは実はパーセント一文字で表せます。これはこっちが整数でこっちが整数だった場合に、パーセントの間に挟まってると R 割る D の余りを R に入れてくれるということになってます。もうこれなんでって言われても、これ C 言語の仕様でそう決まってるからです。我々の 文化ではこういうふうに喋ったらこういうことをするもんだって決まってますから、これ覚えるしかないです。英語で持っているっていうのはハブだっていうのは、なんでハブなんですかって言われても困る。英語を喋る人にとってはですね、それハブだから、ハブって決めてるからハブなんです。これはもう余りを求めるのはパーセントって演算子って決まってるからパーセントなんです。で、あと25分ぐらいかな。で、次、問題をちょっと変えます。で今までは、条件分岐とかなかったんですけども、判断と条件分岐が必要になりそうな問題設定にちょっと変えます。で分子が1、分母が1より大きい生成数である分数の値を割り切れない限り、10進数の小数点が50位まで表示しなさい。ここですね、割り切れない限り、割り切れたらやめろって言ってるんです。50桁までってことは、50桁超えたらやめろって言ってるんです。たらこうしろ、条件分岐ですね、こうだったらこうしなさい。さっきまではこの言い方なかったです。なので、これを、こういう文章を実現するため、こういった手順を実現するためには、先ほどの、構造のうちの、判断と条件分岐が必要になります。で、それがまあここになるんですけども、まあその判断をするためには、その状況を表す変数なり値なりが必要になるんで、空気を読むって言ってもコンピューター空気は読めないですから、空気を読む代わりに変数を見ます。変数を見て、その変数のがどういう値になってるかっていうのを持って、判断させます。なのでそれ用の必要があれば、それ用の変数を1個増やします。特にこっち側ですね、桁っていう概念はさっきまでの、説明にはなかったので、何桁目かっていうのを表すための変数を用意します。でまあ最初は一緒ですね、ここ一緒なんですけども、小数大何位をやってるかっていうんで、i を使うことにします。で、0点と出力して、で i が50未満で、かつ r が0でない限り、まあ、r not equal 0である限り、以下の操作を繰り返す。で
ちょっとまあ、こういうとこ気をつけてほしいんですけども、 C 言語ね、まあもう始めてるから分かると思いますけども、特に、最初のうちの初心者の人が、やられる可能性が高いのが、こういった何番目かっていう、第何位までかっていう時に、その何番目っていうのが0から数えてんのか1から数えてんのかっていうのは結構重要です。これ配列でもまあやって皆さんもある程度分かってると思いますけども、そこは大事でですね、0からスタートするものの数え方は、ゼロオリジンって言います。で、1から数える場合は1オリジンと言います。で、幼稚園児とか小学校の低学年とか、普通文明化されてない人類はみんな1オリジンです。1から数える物があったら 1,2,3 1番目2番目3番目の人はいどうぞっていくわけですね。0番目の人どうぞって普通言わないなんですけども、後で特に配列とかの概念で出てくるんですけども、コンピューターに関しては基本的に0オリジンで考える方が多いですっていうのが一つと、まあ、でこれはアルゴリズムですから別にどっちでも構わないんですけども、どっちで自分が書いてるかを意識してください。この0っていうのは何を表してるのか、例えばこれは小数第何位っていうのをやってますけども、これ i、 これゼロオリジンでやってますから、この言い方でいくと、今からやる部分はですね、 i が0ですけども求めるのは小数第1位です。ですからここら辺からここら辺までやってる間は、小数 i プラス第 i プラス1位をやってることになるわけですね、概念として説明するときには。まあ、それずれてるのが嫌だったらこれを1でスタートさせて1オリジンにして、ここを小なりイコール50にするっていうふうにしてもそれは構わない、どっちでも構わないんですけども、まあ今は後のコンピューターのプログラミング言語が大体0オリジンなんで、それに近い形っていうんで i を0にします。でその代わりここは49で終わりですね。50桁はもうアウトっていうふうに、i が50はもうアウトっていうふうにします。であと r が0ノットイコール0である限りっていうのはこれ割り切れてないという状態ですね。要するに次、求める必要がある場合は繰り返し、でかつですからアンドですねっていうのは、まあこれとこれに相当します。ですからこれとこれを組み合わせたこの部分が条件で、判断ですね、判断でこの全体が条件分岐っていうことになります。でまあ、その後は一緒なんですけども、これは小数第何をやってるかっていうのは i が担当してますから、1桁分終わったら1個増やします i を。なのでこれによって次、桁が上がるっていうか、まあ小数点下の桁が大きくなるところを作業するっていうのが分かって、これ50回回るとここが反応してですね止まる。例えば7分の1とかはですね、ここ、こっちからの条件で止まるわけですね。一方で4分の1っていうことであれば、i が3のあたりでですね、i が、1ですね、のところで、次、0になりますから、そうするとここで止まります。っていうんで、この場合は 0.25 って出した時点で終わり。で7分の1みたいにいったときは 0.1742 なんとかなんとかなんとかっていって50桁揃った時点で止まるようになるわけですね。ちょっと賢い感じがしてくる。でさらに賢くしましょうね。まあ皆さんもっともっと賢いですから、皆さんぐらい賢いのをプログラムにでも実現してもらわないと、ね、賢いなこのコンピューターって言えなくなっちゃいますから、これぐらいやってもらいたいっていうんで、だいぶレベルを上げてきます。で基本的には変わらないんですけども、分子が1、分母が1より大きい整数、3分の1とか7分の1とか4分の1ですねを十進数の小数で表示する、ちょっとまあ手抜いてますけど小数で表示する。有効桁制限がありっていうんで、この有効桁制限はまあさっきは50だったんですね。まあ
この先はこれ桁、入合桁、何桁までですかっていうのを教えてもらって、それに合わせて実行することにします。で、有効桁制限内で割り切れるときはそこで停止。これはさっきと同じことですね、実は。で、こっちです。新しく増えたのは循環小数の場合には循環網を2度以上表示しない。これは新しいですね。これ50桁になったら打ち切るし、50桁未満でも、割り切れたら止まるし、もう一つ循環小数ってバレたら循環網ですねを2度以上、2回も3回も出すなと、めんどくさいからで止めてくださいっていうリクエストが来た。循環小数ってどうやって求めるんでしょうね。これ多分今日は、そこまでいかないんで、考えておいてください。まあ知ってますよね皆さんね。 1÷3/3 であれば 0.333 でですね、循環小数 0.3 上にドットつけるっていうやつですね。なんで3の上にドットつけるんでしょうねっていうのが必要になります。まあ3分の1ぐらいだったら速度できれば折れたっていう人いるでしょうけども、じゃあ7分の1とかですね、11分の1とか13分の1ってなった時にどうやって止めてるんでしょうねとかなってくると、ちょっとまあ正確に言えないと当然アルゴリズムは書けないですなんですが、まあそれを書くためにはですね、概念として配列っていうのが、そのアルゴリズムの説明をするときにですね、あると便利な感じになってきますので、この変数の、バリエーションである配列っていうのを、説明します。でもこれももう演習で、もうやってんのかな、やってると信じてますけども、使い方についてはまあ特に言いませんけども、概念は正確に今一度理解しておいてください。で、同じ種類の値を入れる変数の集まりの相対、まあこう書くと何のこっちゃって思うかもしれませんけども、例えば整数を8個分並べたいっていう時に、例えば配列名をですね SS ってやって、 C 言語の場合は大括弧で書くので、まあここの時点でももう付き合って大括弧で書くことにします。で、この大括弧の中の数値、数字のことを配列要素っていうんですけども、 SS の0、SS の1、SS の2、SS の7、これ0オリジンですね、1オリジンじゃなくて0オリジンで、0から7つまで、7まで入れると8つ分ですから、これによって、整数の、変数8つ分をまとめて加工した、扱えるように概念として用意したということになります。で、ここからがポイントで、この SS は配列じゃなくて配列名です。 R っていうのは変数名です。 R が扱う概念、中身は変数ですよ。 R、 1208番地から始まる4バイト分のロッカーの中の32ビットの列を整数だとみなした時の値っていう意味では、変数の値ですけども、 R ってどこって聞いたらですね、1204番地からの6回4つ分って、別に中の数値は答えないんです。で、ここに書いてある SS は配列名です。ってことは想像つくと思いますけど、こっち側に書いてありますから、これは場所を表してます。実はで、まあ、これも、さっきの例に習って、これ4バイトずつちょっと横に折り返した4段ロッカー状態で、東京駅のロッカーを表現してますけども、で、そうすると当然整数1個が4バイトという世の中であれば、整数8個分欲しいってことはロッカーが32バイト分欲しいわけですね。で、普通というか、まあ、C 言語の世界では配列として、整数なり何なり変数を N 個欲しいって言ったら、それは一続きのロッカーを確保することになってます。これ決まってます、約束として。なので、
4バイト整数8個分欲しいって言ったら、それはすなわちロッカー32個まとまって空いてるところをですね、ロッカー担当者は探してきてですね、よっしゃこの32バイト分通過をっていう予約を書くわけですね。予約表を書く、ここ今使用済みというか使用中っていう、他のやつ使おうなってマークをつける。でそのマークをつけるの、マークをつけた時の先頭にラベルを打つわけですね。それが SS です。1204番地から始まる32バイト分を持って、で4バイトずつ整数だと思って扱いますっていうメモ書きをペタッと貼っておく。でそれが配列名です。でそれに対して SS 大括弧0大括弧閉じは、これは変数名です。この形になったら変数名なんで、かっていうと SS 大括弧0大括弧閉じは何かっていうと、これは1204番地から始まる、4バイトの、区間を整数だと思えって言ってるわけですね。これ R 1204番地から始まる、4バイト分の区間を1つの整数だと思えっていうのと一緒ですから、SS 大括弧0大括弧閉じっていうのと R っていうのは一緒です。言い方は、扱いは一緒です。ですから、SS0 の中身は確かにこの4バイトなんですけども、 SS 大括弧0大括弧閉じが意味するのは1204番地からの4バイト分のロッカーを取ってますよっていう意味です。それが変数名ですね。でここでゼロオリジンの意味が生きてくるんですけども、次 SS の1ということになると、次の4バイトずつですから4バイト先になるわけですね。だから1204番地のところ1208番地から始まる4バイト分を整数だと思って見なした時の値が、これを参照することによって分かる。ってことは SS は1204番地ですから、1204番地から、0番目の配列要素である変数をアクセスしようと思ったら、1204番地に、4つ単位なんですけども、4つ単位で0かけてやると1204ですね。1204足す4かける0は1204ですから、これは1204番地から始まる。で1は1204番地足す4バイトかける1、4バイトも先に進みますから、なんでこれ1208番地。同じ要領で1204、足す4バイトかける2で1212番地っていうふうに、これ実は SS とこの、変数一個一個が何バイトかっていうの分かっていれば、これとこれで足し算と掛け算だけでですね、場所は特定できるんですね。実際、C 言語の中身は本当にそれやってます。なので、慣れてくるとですね、例えば SS 大括弧に大括弧閉じってある代わりにですね、 SS の番地を調べて2っていう相違を調べて、これが整数型だということを思い出して、 SS の番地に4、そのバイト数ですね、変数1個分のバイト数かける2を足した番地から、整数の4バイト分を取ってきてっていうのを実際自分で書いても全く同じことがここのアクセスができるようになります。でまあこれをまあダメ押しでもう一回書いたもの、今度は、これ統計学のロッカーを1列に4段組にせずにですね、ずらーっと1列に文字通りやってます。でそうするとこれ、まあ、0x って書いてあるのは、16進数で番地が書いてあると思ってください。これ 0x の10、この 0x って書いてあるその後ろの、文字列は16進数ですよっていうのが、この業界の約束です。なのでそうすると打ち合わせでですね、今からプログラムのアルゴリズムの説明、プログラムの説明するんだけど、変数 i って使うからね、これ整数だからって言ったらですね、はーいって僕は返事するんですけど、裏で、ロッカーの空き状況を見てですね、よっしゃ40番地からの4バイト分を今度からあいつが i って言ったら、ここの4バイトの中身を使うことにしようっていうふうにロッカー担当者は思う。で私の方はそれが40番地なのか、明日もう一回同じことを言ったら700番地かなのかなんていうのは気にする必要はないわけですね。向こうが勝手にやることです。でこっちか配列、4バイト、
4バイト整数ですねを3つ欲しいということになると当然12バイト欲しいわけです。今度は整数3つまとめて使いたいから配列 K って呼ぶから配列名 K って呼ぶから12バイト取っといて、あ、まあもうちょっと正確に言えば、整数3つ分の配列を K っていう名前で呼ぶことにするから過去をよろしくとだけ言うわけですね。そうすると打ち合わせ事前の打ち合わせで私と向こうとの間では整数って言ったら4バイトっていうのが分かっているの でそれ3つ分ってことは12バイト分取らなくちゃいけないなっていうのは向こうは分かって、でそうするとこうロッカーの空き状況をじーっと眺めてですね、お、今日は60番地から12バイト空いてる、でここがっつり取ってですね、ペタッと先頭にこれ配列系だよって、これイント型です3つ分と使うからねっていう備忘録みたいなのを書いておきます。でまあ60番地からで、これ16進数ですから69の次は70じゃなくて 6A6B ですね。これで、11バイト目12バイト目1バイト目からいくとですねっていうふうになってます。で当然 K の0って言われたらここですね、60番地からの4バイト、 K の1って言われたら64番地からの4バイト、 K の2って言われたら68番地からの4バイトっていうのが、使われることになります。で裏ではこういうふうになってるんですけども、以降ですねこういうコンピューター側と我々と間の橋渡しがどうなってるかっていうのはアルゴリズムを説明、アルゴリズムの、説明を我々が考えるときにはもう気にしなくていい。とにかく変数があったら、変数とか配列が使いたかったら配列を使うよとだけ言っといて、どんな配列かっていうので何個ぐらい欲しいかっていうのだけ言ったら自由に使っていい、あとは向こうがやってくれるっていうふうになります。で先ほどのアルゴリズム C を、書き下すとこんな感じになるんですが、これの説明を始めるともう残り3分だよね多分間違えてなければ終わらないんで、これは来週ライブで、また教室で説明しますから、今日のところはまず皆さんが来週までに頭の中でですね循環小数ってどうやって求めて止めるのかなっていうのを考えておいてください。解けなかったらもうあれだよね、中学生ぐらいまでもう戻ってもらいたいですね、はい、であと、業務連絡です、ウェブのページの方にはまだ書いてないかな、まあ書きますけども、試験は、6月の二十何日か忘れましたけども、定例の水曜3コマにやります。で持ち込みなしですね。でやります。で追試はですねその次の週7月3日の水曜日の6コマで A の 3A214 を確保しましたので、そこは基本的に開けておいてください。もちろん一発で合格する気が満点の人は別に開ける必要はないです。ただ、本試験で不合格になった人は追試で合格になった場合は C がついて合格になりますけども、本試験で不合格で追試に受からなかった人はアウト D ですね。で本試験受けなかった人も D です。でこれはもうネタ押しとかのが何とかっていうのはもう一切聞かないので、却下ですね。もちろんやむを得ない事情がある場合はそれは個別に申告してください。その場合は対応します。ただ、個人的な理由だなって判断された場合はもう認めないんで、それは来年頑張って取ってくださいってことになります。で今日はインフォスのところやりませんでしたけども、インフォスしつこいようですけどそれなりに分離がありますからちゃんと進めておいてくださいというところで、来週この話の続きをやって、あとまあコンパイルの話とか、まあ、一応まあ演習でやってると思うんですけども、話とかまあその他のことをやって、情報講義は終わりになります。というわけで、同じ内容を2回喋るのは疲れましたね。さすがにこんな音入っていることを祈ってます。じゃあ皆さん見といてください。終わりです。